はい、どうも、クズです。写真が下手なクズです。ミスターミラレスです。チャンネル登録していただいている方、そして今回ご視聴していただいている方、本当にありがとうございます。チャンネル登録していただいている方と、時々ご視聴していただいている方は、ちょっと久しぶりだと思うんですけど、いろいろ撮影会の方行ってましたんで、いろいろとちょっと忙しくて、ちょっと間が空きました。で、初めてご視聴していただいている方、はじめまして、どうぞよろしくお願いします。できれば最後までご視聴していただければ、今後の撮影の励みになりますんで、できればチャンネル登録して、長いお付き合いをしていただければ、非常に嬉しいのですが、どうぞよろしくお願いいたします。それでですね、今回のテーマはね、V2 リーグ女子バレーオリンパスで体育館での写真撮影ナンバー68フォレストリーブズ熊本。白岩じゃなくて白岩さんですね。白岩ランナー選手。この方の写真を16枚撮りました。いっぱい撮ったんだけど、今回ね、この人以外の方とかも撮ったりしとるんで、他のチームのね。で、そんなには撮ってないんだけど、何が言いたいかいのはね、これ、私のカメラのマイクロフォーサーズサムネイル見てもらったらわかると思うんですけれども、オリンパスの OMD-EM1 Mark III。オリンパスブランド、ロゴの、オリンパスロゴのね、最後のフラグシップ機です。あともう一台、オリンパス OMD-EM1X というのがあるんですけど、これは EM1 Mark III で EM1X というのがあるんですけども、あれもオリンパスロゴで最後のフラグシップ機。あれとこれが、フラグシップということで一応言われてます。なんで2台フラグシップがあるのかということで、普通フラグシップは1台じゃないんかと言われたいと思うんじゃけど、なんかね、私もよくわからんのじゃけど、EM1X もフラグシップだし、EM1 Mark III もフラグシップじゃ言うてなんか言われとるんで、私もその気になって一応これは一応フラグシップじゃいうことで、最後のオリンパスの名前のフラグシップです。一応最後なんでちょっと大切に使うとは思うんですけどね。高感度、要は室内体育館撮影にね、やっぱりね、正直言って弱いです。ノイズが。高感度でもね、弱い言ってもね、暗いとこ、体育館で弱いんだったら部屋の中でもダメなんじゃないかと思うじゃないですか。これね、ちょっと、使っとる人はわかる思うんだけど、使っていろいろもう経験しとる人はわかる思うんですけども、私もね、いろいろずーっとやってて、話がだんだん前回と違うじゃないかとか、いろいろだんだん変わったりするんだけど、今言おることが最新じゃ思ってください。過去の話はもう古い話なんで、今思うとることがずっとの流れの積み重ねの話なんで、この前ですね、ちょっと撮影会行ってきたんです。それは室内の中です。室内の中で、ちょっと水着撮影会行ってきたんですけどね。結局、ポートレートの被写体が動きが遅い、もしくは動かないとか言うんじゃったら、室内の暗くても問題ないです。大丈夫です。これ。それ真っ暗にしたらダメですよ。真っ暗にしたらダメだけど、ある程度明かりがあれば、シャッタースピードを遅くできるんで、遅くしても手ぶれがしにくいんで、シャッタースピードを遅くすることは明るくなるじゃないですか。
で、別に室内で全然問題ないです。動きがないポートレートは簡単です。これスポーツの話です。スポーツは、体育館の中はやっぱ暗いんですよね、外と比べて。外の曇りの方がいいんだけど、外の曇り、体育館の明るいたら、外の曇りの方がダメなんじゃないか思う人もおるかもしれんけども、まあ写真撮っとったらわかるんですけども、曇っとっても野外、外じゃったら問題ないです。で、室内の場合はいくら水銀灯をつけとっても、体育館で水銀灯か蛍光灯か真ん中つけとっても、体育館の中だったらもう暗いです。止まっとってくれて近く距離があれば問題ない。距離が近くて止まっとってくれれば問題ないけども、それと代わり近くでね。体育館とかのやっぱ暗い中である程度離れとって10メーター以上離れとって、動きがね、バレエみたいに結構動くんです、バレエ。動きがあれば、どうしてもシャッタースピードを上げないといけないんで、遅くしたら、被写体ブレしますんで、そうなると、ISO を上げないと露出がね、もう暗いんで、シャッタースピードを上げる、早めることは。で、今回16枚中、動いとる写真と止まっとる写真を撮っとるんですけども、動いとる写真は、これバレエのコートとして、横が18メーター、縦が9メーターなのかね。で、この辺に前座っとったとして、これが9なんで、7メーターも三角で、三角形のね、定理が、なんか知りませんよ。ピタゴラスの定理じゃないけど、これが9で、斜めにもうすでにここやったら9より長くなりますよね。さらに、席まで行きよったら、14メーターぐらいじゃ思うんじゃけどね。こっからボール打つ時の動き。これを 75mm F1.8 だったらね、やっぱり小さいんでね。で、動いとるんで2000分の1で撮りました。で、2000分の1じゃね、やっぱ遅いですね。2000分の1でも、フルサイズなんかでいいんかもしれんけど、マイクロ放送で2000分の1でね、もうちょっと早い方がいいような気がするんだけど、一応2000分の1で撮って、だったらね、ISO をね、3200ぐらいせにはいけんようになってくるよね。そうなると、それ暗いから、ノイズが入るんですよね。で、正直言ってあまり良くないです。で、あとここ、ネットがあって真ん中ね。相手コートとこっちコート。でこの辺立っとる分は、だいたい9のちょっと足した12メーターぐらいですかね。で、これはね、止まっとる写真なんで、ここはボールを打ち込むときのだけ動いてますね。ここは単に立っとるときの写真なんで、止まっとるときなんです。で、止まっとる写真は、もうシャッタースピード落として、ただ落としすぎたら急に動いたらいけんけ、500分の1ぐらいにしとったんですけど、そうなると、それでも ISO1600 ぐらいになるんです。だいたいのが。露出を合わそう思ったら。で、1600でもね、やっぱノイズが入るよね。で、結局ね、止まっとるも、動いとるも、シャッタースピード止まっとるのは500分の1、動いとる分は2000分の1、止まっとる分の500分の1の時には、ISO1600、動いとる時2000分の1で ISO3200、すべてノイズが入るんですよね。でね、教えてもらったんだけど、岡山シーガルズ、これは岡山シーガルズね。好きで、宮下遥さんのファンでもあるんだけど、
方の、まあ、ファンの方だと思うんですけども、まあ、もしくは岡山シーガルズか V1 リーグのファンの方だと思うんですけど、ちょっとこの辺は、詳しいことはちょっと私、会って話したわけじゃないんで、ちょっとわからんのですけど、ちょっと、メールで教えてもらったんですけどね、まあ、親切にちょっと教えてくれたんですけど、ちょっと外国のソフトで D からアルファベットの D、D から始まる分だったと思うんだけど、D なんとかいう分だったらマイクロフォーサーズで6400分、ISO6400 でも、マイクロフォーサーズで撮った写真、ISO6400 でもノイズが綺麗に消えるいうソフトをちょっと紹介してもらったんですよ。紹介してくれたんですよ。で、まあ、でね、インターネットで調べよったらね、まあ私もなんとなく知っとって前過去にやろう思ってちょっとインストールしよう思ったら、あまりインストールがうまくいかんかったか、やり方がようわからんかったけ、ちょっとやらんかったんだけど、ちょっと今回教えてもらったんで、まあ、ちょっと本格的にやってみようかな思って、ちょっと30日間無料なんで、で、こうたら1万2000何本いるんで、まあ、ちょっと30日間無料の分やってみようかな思って、ちょっとチャレンジしたんですけどね。その30日間無料のそのチャレンジのをしたら、ちょっとうまいこと吸い取れ、ソフトが立ち上がらんのでね。で、まあ、私のやり方が悪いんかもしれんのんだけど、でもちょっと、とりあえずは急いどったんで、もう時間かかりそうでちょっとやめたんですけど、人の YouTube じゃないわ。インターネットでいろいろ見とったら、EM1 Mark3 これをそのソフトでやられとる分結構紹介がありましたんで、やっとる方の見たら、まあ、今回僕でしてないけど、結論から言ったらね。で、まあ、やっとる方の見たらやっぱり結構ノイズ消えとるみたいなんで、まあいいんかな思うんですけど、ちょっとオリンパス OM システムさんにね、言いたいんが、オリンパスワークスペースあれノイズ除去のところがあるんだけど、あれあまりよろしないよね。で、まあ、ああいう、もしマイクロフォーサーズにこだわってね、オリンパス、私はまあオリンパスブランドが好きでこう取るんだけど、もしマイクロフォーサーズにこだわるんだったら、オリンパスワークスペースのノイズリダクション、あっこの部分を、そのソフトみたいに外国のその D から始まるね。そのソフトみたいにノイズ解除するの作りゃいいんじゃないんかな思うんだけどね。まあ難しいんかね、それが。まあで、それ作りゃ、なんぼでもフルサイズに対抗できるじゃない思ってね。思うんだけど、ワークスペースで作りゃいいよ、それ。で、もしそれがダメなんじゃったら、何べんも言うとるけど、まあ素人で申し訳ないんだけど、素人がごちゃごちゃ言うなんて言われるかもしれないんだけど、この EVF、もうマイクロオーサーズにこだわるんじゃったらよ。こだわるんじゃったらもうここの EVF をとにかくもう一度はっきり見えるようにしてほしいのと、あと、この、画面もね、あと撮った時にこう見る時にもうちょっとはっきり見えるようにしてくれたら、すごい、その後の設定がやりやすくなるんですよ。で、まあ、あとね、もしマイクロフォーサーズにこだわるんじゃったら、中で処理して JPEG で出すいろんなシステムあるじゃないですか。ブラケットシステムじゃ、どうじゃ、こうじゃね。あれも大事なんかもしれんけど、撮った分をノイズリダクションしてちゃんと JPEG に出るように、そのソフトが入っとる、この中に入ってる一発で済む話じゃないですか。まあできんのかもしれんけどね。まあでもいろんなシステムこの中に入れりゃええわけだけど、そういうノイズ消す分の。で、もしマイクロフォーサーズにこだわるんならよ。で、あと、まあさっきも言うよ、それがこの中に入れれんのんじゃったら、オリンパスワークスペースの現像ソフトの中よね、何べも2回も3回も言うけど、そっちに入れりゃええわけだっけ。
まあ、それぐらいやってくれりゃええのとは思うんですけどね。じゃないと今、YouTube 見よったらもうニコンの Z9?Z9 がなんかいいじゃ悪いじゃってね、なんか、今度、ニコンの中で、Z9 がいい言う人もおれば、良くない言う人もおって、なんかこういろいろやりとりしおる見るんじゃけどね。で、あとキャノンの方がいいとか、ソニーがいいとか、もうニコン、キャノン、ソニーでなんかこうやり合いよるのを見るんですけど、まあ私は会の外でね、見よるんじゃけど、まあ最終的に生き残ったカメラをまあフルサイズで買えばええかな思ってね、見守ってはおるんじゃけど、今焦ってフルサイズ買わんでもね、ニコン買うた、でもキャノンのあっちの方が生き残ったらニコン買うてもね、いうのがあるけ、まあ、ちょっとまだ今粘って待っとこうかないうのもあるんだけど、でもソニーがね、そのまま良くなるかもしれんし、キャノンの R3、R1 がね、良くなるんかもしれんし、とにかく最終的に生き残ったのを買やええかなって今、まあじっくり構えてはおるんだけど、まあ焦らんでもええか思ってね。で、ただZ9、Z9 がいいとか悪いとか、まあいろんな話があるよね。もう何がどうなんかようわからない状況になったんだけどね、今。まあちょっと話それたんですが。でね、最後、どっちしてもね、結論から言うたら体育館での写真は、話がだんだん変わりよるじゃないかと思うんですけど、もう今言おることが一番最新情報なんで、過去の話はもう参考程度に聞いとって、今言おるんが最新じゃあ思ってください。何回も言うけど、室内撮影でこのマイクロフォーサーズは被写体次第です。被写体が動くか動かんか、高速で動くか動かんかが被写体、まあ人物だったらスポーツで動くか動かんか、あれ室内で、室外だったらいいですよ。室外だったらいいんだけど、室内の話ですからね。室内だったらもう動くか動かんか。ポートレートみたいな程度だったら問題なし。で、さっき言うバレーとかバスケットとか、ああいう動きが速い分は、体育館次第です。体育館がもう明るいんじゃったら、まだ可能性はいいんじゃけど、もうちょっと今回猫田記念体育館って広島にやってるんですけどね、暗い。で、もこの間言いましたけど、ライトが2個消えてるぐらいだからね、それで試合しとるわけだけ、もうちょっと暗いんですよ。まあ2個が影響してるわけじゃないんよ。全体的に暗いんです。でも、カーテンも閉め切ってね、当然。で、暗いんで、どう言ったらいいかな。このマイクロフォーサーズは正直言ってあんまり良くないです。もう嘘言っても仕方ないんで。ただ、これはあくまで私が映した話ですからね。上手い人が、プロがやればまだ話は別かもしれんよ。だけ、そこは、シャッタースピードと ISO とか、まあ、そこら辺の設定と、ソフトのこういじりで変わってくる話かもしれんし、ちょっとそこは、いろいろ違いは出てくると思うんだけど、ただ私が思ったのはそういう感じですよね。室外だったら、もう曇っとろうが、晴れとろうが問題ないんで、スポーツでも。一応今んとこはよ。この先はまた話変わるかもしれないけど、今んとこは特に問題ないですね。だから、問題は室内です。まあ、今バレーしか取ってないんで、まあバレー以外言うたら、あまりね、取るのがないいうか、あとバスケットのチアガールさんなんか取ろうかないうのも取ったりもしとるんだけど、あれもね、どうかよね、室内だけね。いいやいいけど、ちょっとやっぱノイズがあるよね。だけ、
さっきも言うけども、普通のモデルさんのポートレートで室内は問題ないです。この間撮ってきましたんで。だから、スポーツの動きです。あれが室内はあまり良くないです。ただ、ちょっと今悩んではいるんですが、まあ、いろいろまだちょっとチャレンジしてみよう思うんで、まあ、なんとかソフトでなんとかカバーできるかもしれんし、まあ今回はとりあえず、まあ見てみてください。今日はちょっと同じこと何べんも言いましたが、今日も。どうもね、ご視聴ありがとうございます。ちょっと写真見てください。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。